IWC の自動巻き時計、インジュニアです。対時性能1000ガウスを実現した驚異のスペックを誇るインジュニアシリーズ。主に放射線技師や医師など、電磁波の影響が懸念される特殊な職業の方のために誕生しました。シャープなフォルムと完成度、充実した機能性から、現在も様々な仕様、デザインで展開される IWC の哲学を具現化させた人気コレクションです。本品は初代モデルにデイト機能を装備した実用機。デイトがインデックスの内側にあることから、寄り目と呼ばれる人気モデルです。文字盤は放射仕上げのシルバーカラー。アップライトインデックスとドルフィンハンドの組み合わせ。31に寄り目デイト。名前を貫く矢印の特徴的ロゴ、サンダーボルトシンボルがライティングされた、洗練された風貌デザインです。SS ケースはフィッシュクラウンのラウンドフォルム。裏蓋は軟鉄製磁気シールド付きの二重構造スクリューバックです。バンドはゲイフレアー社製の7連ダイスブレスを装着しています。ビジネスシーンやプライベートにも様々な場に適応できる IWC の一品です。コンディション、ダイヤル、文字盤。特に目につく大きなダメージはありません。文字、メモリのかすれ消えもありません。針、インデックスは経年変化しています。針にサビが出ています。ケース、裏蓋。チレ、小傷が認められます。裏蓋はオープナー痕が見られます。凹みなどはありません。風貌。チレ、小傷が認められます。装着時の日常視認性は十分に確保されています。ブレス。バックルに、IWC マークが確認できます。チレ、小傷がありますが、すぐに装着可能です。ボーリロゴは潰れています。操作方法。リューズでゼンマイを巻き上げます。引いて回すと、針が動いて時刻調整ができます。レイトは、針を回してチェンジします。日差は24時間の実測で30秒以内に収まっています。実装時は多少の姿勢差はあるかと思います。ラグ幅18ミリ。ケース径は約36ミリ、リューズ含まず、縦、ラグからラグまで約44ミリ、厚さ、風防含む約13ミリ、腕回り最大19センチ前後です。時計の外観コンディションや精度など詳細は概要欄にリンクを貼っていますので、ぜひご覧ください。またお気に召しましたらチャンネル登録もよろしくお願いします。時計の委託アンティーウォッチマンがお送りしました。